はい、皆様こんにちは。本日は YPFP 東京インタビューシリーズ学問で世界をつなぐ、第1回目の、ゲストとして岡本道博先生をお招きしました。岡本先生、本日はどうもありがとうございます。で、私の方からですね、岡本先生の、簡単なご紹介をしたいと思います。岡本道博先生は、1945年生まれですね。東京大学文学部を卒業された後ですね、山形大学、東洋大学の方で教鞭を取られました。で、現在は、東洋大学名誉教授でいらっしゃいます。先生のご専門としましては、西洋史の文脈でいうとイギリス近代史、そしてチャーチスト運動を研究されてきました。で、近年では歴史理論やあるいは、歴史認識をめぐる問題、それからパブリックヒストリー関連においても、大変ご精力に、活躍されております。2019年には、日本においてパブリックヒストリー研究会の立ち上げに携わりました。それから現在までは、国際学会で多数の報告を重ねており、さらに日本の空気界からの発信、またパブリックヒストリーに関わる、海外の最新の研究動向を日本に紹介する大きな役割を担っていらっしゃいます。今回私たちの、YPFP 東京のインタビューシリーズ第1回に岡本先生をお招きした理由としましては2点あります。1つ目はまず歴史認識をめぐる問題自体が我々の今の生活、そして思想に大きな影響を与えているということで、このことはもうすでに私たちはよく認識しているかと思いますけれども、岡本先生は、また後ほどご紹介しますけれども、1990年代前半という非常に早い時期からご著書の中でこの問題に注目されてきたかなと思っております。それで今歴史研究の価値というものが今問われているかと思いますけれども、それを積極的に提示していられるということ、その意味で学問の広い社会的な価値についてですね、あるいはその意義付けについて、この先生ならではの視点から語っていただきたいと思いまして今回お招きしました。それから2点目ですけれども、現在までこの先生は積極的に国際学会に出向くなどして活動されております。で、さらにですね、海外研究者との密なコミュニケーションも欠かしておりません。そうした学会や、アソシエーション、そういったものを重視する、そうした姿勢は日本の西洋史研究者の中でも、際立っているかなと思います。その秘訣や、極意、あるいは活動の成果や意義や、西洋史研究者としてですね、日本に拠点を置く西洋史の研究者として、そうしたグローバルな規模での活動といったものの必要性についてよく認識されているかなと思いますので、そのトピックを若い研究者にぜひ伝えていただきたいなと思いまして今回お招きしました。それでは質問に関しましてはですね、ざっくばらんに始めたいと思うんですけれども、岡本先生、今日はどうぞよろしくお願いいたします。で、さっきも言ったように、日本、僕が研究、大学院生になった時っていうかな、その時に日本の歴史研究に3つぐらいの枠組みがあったっていうか、西洋史研究に3つぐらいの枠組みがあったっていう、それ一つは蘭渓史学から来ている実証性だよね、ファクティシティの問題だよね。それからもう一つは比較史っていう議論が随分あったわけで、歴史学は比較史だっていう、で、僕はこれにすごく疑問を持ったんですよね。どうしてかというと、比較史ってのは例えば日本とイギリスなんて比較するじゃない。そうすると日本とかイギリスの中にあるヘテロジニティ、その雑居性ってのは全て否定されてしまうわけですよね。非常にこう安易にやるわけでしょ。例えば東京と大阪の比較って、東京だっていろんな人いるよって、大阪だっていろんな人いるよってね、そういったマルチプリシティとかヘテロジニティっていうのが全然出てこない。で、その問題意識は分かるんだけれども、そんな安易にそういう議論をしていいのかっていう問題なんですよね。それからもう一つは、この本の中でも書いたけど、プレゼンティズムなんだよね、現在主義。そのヒストリシティって考え方があって、未来、現在、過去で現在みたいな議論なんだけど、過去、現在、未来ですね、それで現在で、要するにこれはクローチェ、コリングとイエチカでこの出てくるわけですね。過去と現在、現在と過去の絶えざる対話だって。だけどこれは僕はこの本の中でも書いたけど、ジェローム・ド・グルートが言ってるけれども、そうするとそれはジェネロジカルな歴史論なんですよね。過去にあったものの中から現在が適当に選択をしてね、だから自分の先祖に徳川家康がいましたとかさ、そういうさ、その選択的な現在から必要なものだけを取り出した歴史論じゃないか。
だからそれでジェノムとグループはその DNA なんて歴史と DNA なんてどうして関係するのかってみんな最初は思っちゃうけれども、 DNA っていうのは過去のデータが全て保存されているわけで、過去に存在したデータが、ね、だから過去に存在したデータというものを全てこう、取り出してみるっていう歴史がすごく大事なんだっていうことをグループなんかは議論し始めるわけで、でこれはさっき言った1970年代に出てきた普通の人々をこの主体とする考えの中から派生して、出てくるわけですね。それ でそういう中でこれも紹介したけどアリソン・ライトとかそれから、ヒルダ・キーンという、まあ、ラファエル・サミュエルズの影響を受けたヒストリーワークショップの流れを受けた研究者だけれども、この2人がロンドン・ライブズとそれからコモン・ピープルと、ね、という本を書いて、この2つは僕はすごくいい本だと思うけれども、その150年前とか200年前、19世紀の自分の祖先を全てこう、フォローアップしてそれで書いていくわけで、そうするとその中には精神病者もいれば急貧院で遺書を得た人もいる、犯罪者もいる、だそれが自分の全て、自分にとって関わりのは全ての過去ってそういうものなんだって、ね、でそういうものを描くことによって19世紀の一般の人々の歴史、19世紀の歴史の全体の歴史っていうのが本当に描けるんだって、そういうアイディアっていうのがあるわけだよね。でそれがパブリックヒストリーの一つの流れとしてあるわけで、そういうことに僕はすごく関心を持つようになったんですね。でパブリックヒストリーというのはもう一つはロバート・ケリーによって始まったものなんですよね。でそのこれは要するにアウトサイド・オブ・アカデミアという言葉を使うけど、実際にはアカデミアの中で得た、さっき3つ言ったよね、比較史と現在主義とそれから客観事実性、そのアカデミアの中で得た歴史を一般の人々に伝えていくと、その際に博物館とか学校とかそういうものがどういう役割を果たすんだろうかっていうことなんですね。でこの考えではパブリックヒストリーっていうのはパブリックヒストリアンズというものとすごく結びつくんですよね。でこれどういうことかというとヒストリアンズという単位が存在してるんです。でヒストリアンズというのは なぜヒストリアンズと呼ばれるかというと、アカデミズムの中で、作られているルールに従って過去というものを論じている、それがヒストリアンズっていうふうに、そのケリーの考え方から出てくるパブリックヒストリーの一つの主流の考え方はそういう考え方なんです。ところが、これは僕が思想で訳したけど、ヘレン・ホワイトはそもそも歴史を研究する専門的な歴史家がいるなんておかしいっていうことをエヴァ・ド・マンスカとの対談で言ってますよね。それでもうジェロム・グルートもですね、そもそもそういったヒストリアンズという全てのこれは1932年にベッカーカール・ベッカーがアメリカ歴史学会で言った有名な言葉があって、エブリマン・ヒズ・オン・ヒストリアン、全ての人は自らの歴史家なんだということを言うわけですよね。でその歴史っていうのは全ての人々の中にある、つまり歴史家だけが持ってるんじゃない、歴史家が持っていて確立されたものを人々に教えるっていう形であるんじゃないんだっていう、これがパブリックヒストリーっていう考え方で一つの考え方なんですよね。でこれに僕はすごく、関心を持つようになったっていうことなんだよね。それからもう一つはパーストとヒストリーの違い、パーストとヒストリーの違いで、これは説明するのに、まあ、分かりやすく言うと分かりにくいかもしれないけど、ヘイデン・ホワイトがプラクティカルパーストって言葉を使ってるじゃない、プラクティカルヒストリーって言葉を使ってないんだよ ね。プラクティカルヒストリーっていうのは実はリューゼンが使ってるんですよ、ね、それがアプライドヒストリーに変わってプラクティカルヒストリーって純粋に歴史の実用性ってことを議論すべきだって言うんだけど、ヘッドホワイトはプラクティカルパーストって言ってるんだよね。でなぜパーストって言ってるのかっていうと、これはパブリックヒストリーに非常に大きな影響を与えていくローゼンツバイクの本のタイトルが The Presence of the Past、 過去の現存って言っててね、それで
一般の人々の中に現存している過去っていう、現存している、まあ、哲学用語では現存とプレゼンス訳するんだけど、現存している過去っていうのはですね、別に学問的な、で学校の教室で教えられたものじゃなくて、日常的な、いろいろなメディアを通して人々の中に存在しているものなんだ、だからそれがパースなんだ。僕この間ちょっと簡単な文章を書いたけど、プラスティアファーストっていうのは、僕らが常識的に例えば戦争なんかやった人が殺すだけだ、でこれがプラスティアファーストなんですよね。もう非常に実際的にそういうふうにみんな思ってるじゃないですか。過去を別に勉強しようとしまいと、ね、ところがヒストリーっていうのは、これも本の中に書いたけど、戦争を支える要素ってすごくあるわけだよね、ホブズ本が言ってるように。だからそういうファーストとヒストリーの違いっていうのはやっぱりすごく感じるんだよね、が大事だと思う。でその一方で、もう一つはそのピープルズヒストリーとポピュラーヒストリーって考えがあって、これは区別する人と区別しない人がいるんですよ。ピープルズ、ジョン・トーシューなんかは確かあまり区別してなくて同じようなもんだって言ってるんだけど、区別する人がいる。で区別する人が、ポピュラーヒストリー、パブリックヒストリーはポピュラーヒストリーですね。ポピュラーヒストリーっていうのは何かっていうと、それはメディアなんかを通して一般の人々が常識として持ってるものなんだ。メディアなんかを通して。だから、ナショナリズムと非常に深い関係にある。ね、だから、歴史研究者は、そのポピュラーヒストリーがナショナライズされている、日本国民の歴史なんていうのはナショナライズされている歴史だと、だからそれに対して我々は事実的な歴史を対峙してるんだから、我々の方に優位性があるというふうに主張するわけですね。だけど そういうことなんですよ。だけど僕はそういったポピュラーヒストリーっていうのはどうやって作り出されているのかっていうと、それは近代国民国家が作った教育とかメディア空間によって作り出されているわけじゃないですか。で実はそういった近代国民国家が作ったインスティチューションの中で、アカデミアというインスティチューションの中で我々歴史研究者も存在するんですよね。だからその一体性って本当はすごくあるんだけれども、例えば最近 の頼朝の13人、あれなんか見てると、専門的研究者が吾妻鏡なんか使ってやったことと、ね、これこんなふうだったんだろうという、ポピュラーヒストリーってそのナチュラリティの中でものの見事に一体化してるじゃないですか、ね、だからそういうことに対する批判っていうのをさ、もう少し歴史研究者持たなきゃいけないっていう。もう最後にもう一つだけ言うと、僕はたまたま歴史研究者って呼ばれてるけども、あんまり自信がないけど歴史研究者って呼ばれるよね。だけど歴史研究っていうのは一体自分はいつ歴史研究者になったんだろうって生まれた時から歴史研究者なわけないじゃない。そうすると歴史に対する膨大な知識っていうのはどこで得たんだろうっていうと、少なくとも大学に入るまでは、ね、パブリックな 教室も含めてさ、パブリックな空間にあったものから歴史認識をしているわけですよ、ほとんどは。でありとあらゆる人にとって歴史認識っていうのは全てそういったコグニティブなものでしょ。その成長段階に応じてその個人の中にこうインプットされていくものじゃないですか。そうだよね、そうだね、ね、それがなんか大学に入った途端にさ、一般人民とは違うよみたいな形で、俺は歴史を科学的にしてるからあんたたちは間違いだって言い始めるんだよね。だから大学の教師になったりするとさ、僕が一番いつも不思議に思ってたのはさ、学生さんたちが入ってくるじゃない。でその彼らはみんな一般、さっき言ったような小さい頃から得たさ、僕らもそうだったようにそういう歴史知識を持って入ってくるわけ。そうするとさ、史学科の先生何言うかって言うとさ、あんたたちの歴史は全て間違ってるって言うんですよね。それでどうして間違ってんのって思うけど、いや間違いをこれから正すのが4年間だって言って卒論書きなさいって言うわけ、ね、
で、僕はそこから先もすごく大事だと思うんだ、パブリックエッセイが出てきた理由っていうのは。で、書いた卒論って誰が読むんだ、ね、僕はいつも学生に言ってたけど、主任教官と主査と副査というさ、どうでもいいようなおっさんたちが読むためにさ、ね、大学の貴重な4年間を過ごしていいのかって、ね、もっと、まあ、仮に最後の1年間それに使うにしてもさ、50人100人っていうのに読ませる文章として論文を書いたらどういう論文になるんだろうってことを考えた方がいいって僕はいつも言ってたんですよ、ね、だってたった2人のおっさんたちが読んでね、それをポイ捨てしちゃうっていうのはごく一部のものは優秀論文として発表されてするよ。だけどせっかくそれだけの勉強したことが全然反映されないっておかしいじゃない。それはどうしてかというと、ピアーズ集団の中に受け入れられないってことなんだよ、ね、専門的研究者のピアーズ。だから大学院の中論とかドクターになって 学会雑誌に出れば、あ、これはピアーズ集団に入れましたよっていう形で特権化されていくわけ、ね、で特権化された時点で一般人民の歴史は間違ってるみたいな。だって僕は南京虐殺事件についてさ、全ての資料を読んだわけじゃないよ。だけど間違いなく一般人民の認識は間違ってると思い込んでるし、そうに常に主張するわけ。一体そういう関係ってどうなんだろうかって。だからもう少し自分のね、認識のあり方っていうものを考えていく。それで話がちょっと混乱したけど、そういうものだからヒューマニティーズ、歴史学も含めてヒューマニティーズが有効性を持たないんだよ ね。その有効性を持たないから、史学科の卒業生とか文学部の卒業生のジョブクライシスが生まれてくるわけ、ね、かつてはそれが平和共存的になかった、 ある程度文学部ででも共有されてたんですよ。でそれが社会が厳しくなってくると、そういったジョブクライシスが深刻化してきたね、で大学院生も同じなんだよね。大学院で本当にその自分でやってる歴史研究が対社会性を持ってるのか。さっきも言うけど、ピアーズ集団がどんどん閉鎖化してるから、その中におけるなんていうかな、の中におけるその、立場性は確立してるけれども、それが全然こう広がりがないっていうかな。で広がりがなければ社会だって受け入れてくれないじゃない。だからそれに対して広がりを持つような歴史でいいけれども、それはプラティカルパースじゃなくて、歴史、皆さん歴史を勉強しましたよね、じゃあそれをプラクティカルに生かしましょうっていうのが、プラクティカルヒストリー、アプリカブルヒストリーとかね、ユーザブルヒストリーという形で、パブリックヒストリーの一つの流れだよね。でこの一つの流れも僕は確かにアイディアとしてはそれなりに意味があると思ってるんだけど、繰り返すのもう一つの、つまり誰もが歴史、を持ってるっていうか、ね、だから僕はこれもよく言うんだけど、誰かの本にパーストマインディードネスって言葉を使ってたんだよね。ヒストリカルコンシャスネスじゃなくてパーストマインディードネス。パーストマインディードネスというのは全ての人の中にあることだって僕は思ってるんですね。だからそういう全ての人の中にあるパーストマインディードネスっていうのを、やっぱり、専門的な歴史者としてピアーズ集団の中に組み込まれている歴史研究者っていう人もやっぱりこう考えていかなきゃいけないって。で一番僕がなぜこういう議論をしているのかって、一番大きなことは、こういう議論をしないと歴史修正主義を本当に批判できない、保守的な歴史修正主義、本当にの歴史修正、それでそういう意味で全ての人々がの中に歴史があるって、これをだからキース・ジェンキンズなんかがエンフランチャイズメントって言ってたわけでね。たまたま僕は選挙権、普通選挙権運動やってたけど、エンフランチャイズメントというのは全ての人に選挙権、歴史に対する参与権を与える、それがそういうことをすることによって
今までの歴史っていうものが、まあ、自然研究は極端だからね、は死ぬだろうって言ってるわけで、僕はそこまで極端じゃないから平和共存したいなって歴史研究者と穏やかに平和に生きていきたいっていうのが僕の考え方なんだけど、だけどやっぱりそういうのエンフランチャイズメントという考え方がなぜ出てきてるのかっていうことに対して専門的な歴史研究者っていうのは、少しやっぱり反省した方がいいんじゃないかなっていう僕は思うんですよね。でも時間ない ありがとうございます。で、もし休憩を挟んで、また次の席に行きたいんですけど、 その前にですね、なんかおかしかったこれ動いてる、動いてます、止めてるね。あとですね、僕たち休憩に入ってですね、先生にカブルティストリーの話、そして季節して、すでにおそらく質問の後半にもありました日本の研究者へのメッセージや、あるいは若手研究者へのメッセージなどすでに述べられていただいたので、どうもありがとうございます。大変素晴らしいご説明だと思います。また、カブルティストリーの価値というか、先生の取り組みの姿勢についてもよく僕に伝わりましたので、いや、それあると困っちゃってる。ちょっと休憩を見ましょうか。はい、明日だと。じゃあ、ここに来てもらって。あと言うけどさ、僕が言わなきゃいけないと思ってるのは、グローバルヒストリーでも、社会史でもそうなんだけど、その、歴史研究者の新しいアイデンティフィケーションじゃいけないってことなんだよね。そうすると、どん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 ミクロ化していくわけ、研究が。ね。なんとかの、まあ、お茶とかコーヒーのグローバルヒストリーならまだ、まあ、許容の範囲なんだけどさ、秋田県大方郡のなんとか村のグローバルヒストリーとかってさ、お米作り方のグローバルヒストリーとかって、そうなってくると研究は無限になっていくわけじゃないか。だって映画論だっていくらだって山のように、ね、作れるわけだよ。だからパブリックヒストリーで映画サブカルチャーがパブリックヒストリーの対象だっていうと論文がわーって出てくるわけで、これが流行りだって思って科研が取れるかみたいな感じになってさ、で科研も大きくやると取れないからちょっと細かくやってね。でも先生、この5本の中ではやっぱりどれも多分映画についてもページを割かれて、あれ漫画についても手塚治虫なども書いていたりもして、今度手塚治虫やるんだよ。え、そうなんですか。先生、すごいですね。国際パブリックヒストリーで、ついに来ましたね。で、僕実は段ボール6つあって、全部あるよ。で、今これそれ読むのに忙しくてこんなとこ来てられない。なんか僕やっぱり思うんですけど、僕も夏休み中学生の時にですね、前に図書館に通って手塚さんの火の鳥を読んでたんですね。あれがなんか僕の道徳観であるとか倫理観っていうものを決定つけたんじゃないかなと思うんですね。手塚さんもある時代の、まあ多分今の30代40代以上の人たちの人生観や、まあ、人間観ですかね、生命観ってものをかなり強く、否定しているものじゃないかなと思っていて、国民作家として研究というか広く世界に紹介すべき、いや、タイムコンシャスネスってやろうと思ってて、そうそうそう、ヒストリカルコンシャスネス、ね、と言います。つまりだからポイントは2つでね、だから20分だからペーパーは、だから一つはだからあれだよな、火の鳥の構造っていうのは現在に対してこう修練していくっていうやつだよね。あれ完全に現在のみを考えてる考え方なんだよね。そうそうそう、そういう、それから火の鳥の未来編でさ、そして数十億年が経ったっていうのを真っ黒な宇宙空間の星だけで示すんだよね。たった一枚で数十億年が表現されるっていうさ、そういうさ時間感覚っていうのは今まで小説とか映画ではなかなか描かれなかったっていう、ってことはあるんじゃないかな。あとだから歴史小説、歴史漫画ね、彼が書いてるものを一応全部フォローして、20分だけど、それは拝聴したい。いや、思います。どちらでやられるんですか。ベルリンで、だから。ベルリン。え、そうなんです。あ、そうそう、この前おっしゃってました。8月の会社。そうそうそう。そうなんですね。
それでだからパートナーがだから本橋さんが あの日本の何だったっけ宮城なんとかっていう劇作をやってあの、演劇論をやるわけで、もう一人は戸澤さんっていうマンチェスターにいる人が あの沈黙をやるわけ。遠藤周さん。遠藤周さん。それが採用されたの。素晴らしい。面白そうな。でも本当にベルに問われるんですか。全然大丈夫ですかね。今のウクライナ危機の動線も含めて。大丈夫ですか。いや、すごい量だけど、ただ20分だからね。全然一緒だけど、全部読み直そうとは思ってるけど。で全部読むと大変だから、あの段ボール6つね、全部読むとバカバカしいから、あのただあのやっぱり今度は歴史だから、ね、歴史論だから、でもやっぱり AI の問題っていうのはやっぱりね、彼の非常に大きなテーマだったわけだからね。漫画、歴史漫画っていうある種の、まあ、テクニックについて聞きたい、テクニックというかメディアについてお聞きしたいんですけど、まあ、あの原田正史先生が、あの吉田先生、吉田さんとパッカーしてる、歴史漫画を、まあ、角川から出版されましたよ、まあ、世界史の歴史漫画ですけども、非常にあれ読んでて感銘を受けまして、ナショナルヒストリーを超えるものはもう漫画しかないんじゃないかなと思いまして、まあ、僕もあのやはりヘイドンファイトの議論にすごく賛同を感じてるんですけども、結局歴史をテキストで100以上は、あるいは日本語100以上は、あるいは英語100以上はっていうふうに言ったときには、その言語が持つナショナル性っていうものに絡み取られてしまう可能性があるんじゃないかなと思っていて、それが、まあ、漫画によって、あるいは絵によって超えられるかは分かりませんけれども、そうしたらですね、歴史漫画を描くという可能性があるんじゃないかなと思ったりしました。で、どうなんですか、岡本先生的には、その羽田先生の描いている歴史漫画の取り組みとかを結構、どういうふうに見られているのかなって、興味深く思っていたんですけども。いや僕はあの今度はね、今度は哲学さんの新世代漫画っていうのは戦後の日本のっていうコンテクストにすごく枠付けられてるわけだから、あのそれはそういう話になるけれども、あのなんていうかな、だから彼が晩年歴史漫画を描いたのはアンティコスモポリタンになっていったからだよね、多分ね。そう、傾向はありましたね。あった。彼っていうのは手塚治虫がね。あの先生批判的に見ていくとあるんですか。だから比較的誰でも戦後民主主義の時代っていうのがある程度なんていうかな、ユニバーサルな、未来みたいなものを比較的イメージしたから、だから SF なんだよね。SF っていうのはあのインターナショナルじゃないか、例えばあのサイボーグ007なんか009が典型的だけど、インターナショナルでかつあの無国籍化していくわけでしょ、あのキャラが。だから日本人の描いた漫画も全部目が多かったり髪の毛がさまざまだったりって なっていって、手塚治虫もそういう部分はあったんだと思うんだけど、あれ歴史に戻ったっていうのは、歴史漫画を非常に描くようになったっていうのは、土着性を意識するようになったからじゃないかな。よくわかんないけど、まあ、そういう傾向はすごく感じるよね、あの後期の作品からは。SF ってことで言うと、小松左京って、漫画じゃないですけど、で日本沈没とか、あのすごく小松左京の SF って、日本に縛られてるんですよね。で日本っていう枠組みをキープしながらSF をやろうとしてるんですけど、でそれが、まあ、初期の作品は本当に日本の敗戦と SF をくっつけるみたいなことばっかりやってるんですけど、だから SF が
なのにユニバーサルじゃないっていうのは、なんだろう、特殊なんですかね、それとも。いや、それは、なんていうかな、さまざまだと思う。だから、本願的な文化っていうのが、やっぱり戦後すごかったわけだよね、本願ね、それはすごかったと思うよ、だから、介護犬がパニックなんか書いてるけど、なんか神を日本語にしたみたいなね、そういう感じって受けるよね、本願的なもの、それは戦後演劇とか戦後文学の一つの流れだから、なるほど。でそれに対して、そういう演劇とかその今言ったような漫画の持ってる脱言語性っていうの、それを試みた人たちもいるって、手塚さんもそういうことに最初は関心持ってると思うけど、だんだん、いや僕は彼は一番印象なのは我々全集に入ってるんだけど、フランケンシュタインの巻っていうのがもう3巻ぐらいかアトムのね。でこれは人間がロボットを作るけど、ロボットがロボットを作り始めるから人間がいらなくなるって話なんだよね。これはなんか全集に入ってないんだよね、新しい全集、サンコミックスなんかの全集に、小学館にも入ってないし、だから彼はあれやっぱりすごくデスペラートだと思ったから抜いちゃったんじゃないかな。最初はその話なんだと思ってね、連載の最初の話は。前に岡本先生が文学の発表かなんか聞いた時に、文学の発表って文学の筋を一旦そのみんなに説明しなきゃいけないから、発表としてすごく難しいなっていうのをブログにも書かれてましたよね、それに今回岡本先生自身が挑戦するっていうことになるんですかね。いや、そんな、やっぱり発表発表だから、つまり英語でどういう議論がされてるかっていうことをね、そこに来る人はやっぱりある程度そういうことに関心を持ってる人だろうから、英語でどういう議論があって、その議論について大体こんな議論ができますよっていうことを言うつもりだけど、手塚治虫を事例とするとっていう、そうだからあんまりその物語の筋に踏み込ますっていう、多分パブリックヒストリーもそうだけど、映画そうだけどさ、前も言ったけど、アイムヒストっていうのがあるんだよね、どこの大学でしたっけ。インディアナ大学。あ、そうです。インディアナ大学はだから映画論と歴史論が盛ん、すごくフィルム&ヒストリーもインディアナ大学だし、非常に盛んなんだよ。それでそのアイムヒーストって言ったことあるけど、全部映画論なわけ、基本的には。そうするとさ、まあ見たことないよってで、だから見たことを前提としてね、やるじゃない。そうすると、まあ、文学もそうなんだけどさ、そうすると有名作家になるわけで、みんな知ってるよねってなる。で僕の弟が普通文にいたんだけどさ、その頃普通文が人気あって、文学部250人で70人が普通文家だったのね。でそうするとね、卒論でやることなくなっちゃうってわけ、だからこんな作家がフランスにいたのかよっていうのが素材になるって、だからそういう誰もがやってる映画論なんかもすごく難しいのは、見てない人も多いわけだからさ、だからそれはすごい難しいよね、で漫画だってね、僕は「進撃の巨人論」って
なんだっけ、上智の院生の人のすごく面白いと思ってさ、ね、で一応実写版は見たよ、我慢して我慢してで、だけどアニメックスかなんかで今ほら衛星波でやってるわけ、はい、で何回見てもね途中でやめちゃうねだって我慢できないんだ、長いんだって、うん、あれ全部見なきゃ、論じちゃいけないって言われるとさまあそうですねこの年思い出したのは、ゴダールは多分私は全く真逆のことを言ったと思うんですよね、うん、ゴダールはその、まあ、映画理論から出発してる人ですから、うん、彼はやっぱりその現在の映画作家、評価者、評価っていうのは大変だと、うん、昔より格段に全ての映画を、まあ、1年間何本も放映される映画を全部見て評価しなければいけないから、うん、過去の68年の時代の映画評価と、うん、それから先の20年、30年後の映画評価の役割は全然違うっていうふうに、うん、言う人がいるんだけど、ゴダールは、ね、まあ、今回反対しているらしいんですね。ゴダールは見てないことがでいいんだと見てないことは不可視化っていう問題と比較してるから、要するに見てないことをどう想像するかっていうふうにが一番重要な点であって、映画を作る際にはで、ただ彼の映画の中には常に不可視性っていうんですかねっていうテーマが出てきて、これは私は見てないし、そんな触れたこともないけれども、ただ想像力を使って働かせて何か映像化していくっていうことが、うん、映像作家として映画作家として重要なんだってことを、そうですね、当たり前のことよね、僕だけ見事だなと思ったんですけれども、うん、でも逆にそれはある種の傲慢性っていうんですかね、ヨーロッピアンナイズされた人間だからと言えることであってつまり彼は最後の映画を撮るんですけども、うん、まあ、その最後についてあまり深く知らないんだろうなって感じで映画を作ってしまってるんですよね。でそれが多分細胞の人間からすれば、ボスニア人間からすれば評価できないけれども、ボスニアにいないつまりヨーロッパの中の人間からすれば、あ、素晴らしい、確かにボスニアっぽいこういう感じだよねっていう映画として評価されてしまうっていう二重構造が生まれていると思うんです。でもそれを日本の映画作家は全然分かってないから、ゴダールは素晴らしいよねっていう評価で完全に今映画日本の映画評価自体がもうシュリンクしてるじゃないですか。ヨーロッパのモノマネで終わってるっていうのを僕はちょっと考えてまして、だからそういうヨーロッパと日本とっていうもう文脈で話が修練していくっていうのが結構映画だけじゃなくて学問全体そうなんじゃないかなと思うんですね。そこになんかアジアであるとか第三世界とか東欧とかの話が入ってこないっていうのはやっぱりこの僕はもうパブリックヒストリーとかパブリックヒストリー以前の歴史学全体とかの問題でもあるんじゃないかなとちょっと思ったんですけども、うん、はい、話の続きで、あ、すいません、ちょっと、いや別にとんな今の話で思い出して、議論ってね、すごく多様化されるっていうかな、僕が学生の時、ちょうどアートシアターでさ、実験的なものがすごく多かったんで、そしたらね、画面の32分割っていう映画があったの。タイトル通りなんですか？32画面があるわけで。画面が30に分かれてるわけ。で32人みんな見方が違うからっていうか、こっちは見てるの一人だよねからそれどこ見ろって言ってんだって全部いっぺんに見てるそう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 32人すごい面白い。いや面白いって迷惑だよねねえ、だって見てるの一人なんだからその画面でどこ見れば話が分かるんだっていう、うん、小説で、4人のキャラクター第1章は、キャラクター A の、あ、それはあるよね、第2章がキャラクター B、うん、で、自分が見たやつは確か殴ってるところを、まあ、遠くから見てあれは何をやってるんだろうっていうのが第1章 で、うん、でだんだん殴ってる本人の方にこうフォーカスしていって、で殴った側のストーリーと最後殴られた側のストーリーが全部違うっていう、そういうまあすごいそれは電撃文庫のすごい大衆的な作品なんですけど、すごく学生時代に読んで面白かったなと思って、読み手は一人だからね、それいっぺんにやったら、ね、だからでも現実はいっぺんに起きてるわけですよ、うん、だからゴダールっていうのは僕このこの本で宮谷和彦で面倒たく書いたけど、ゴダールはやっぱり勝手にしゃがれでさ、もう典型的なストーリー映画なんだよね。
もうストーリーってこうやって作るんだっていうのでデビューするわけだね。やっぱりそれがストーリー映画の持つ商業性ってことに対して規範的に作るとするとどうなってくるのかってやり始めると、もう全然面白くなくなっていくわけだよね。だからまあそういうそのストーリー性っていうのはやっぱり読み手は一人だからね、それに合わせるっていうのはすごく難しいんじゃないかな、ストーリー性ってことでいうと、先ほどあの鎌倉殿の13人の話してましたが、見てるんですか？俺は見てない。見てない、俺はいや女房はいつも見てるよ。ああそうですね、あれはだからあれなんだろう、だから俺は三谷あんまり好きじゃないんだよ。大河ドラマはどこまで見てたんですか？大河ドラマはね、見ない。あ、見ないですか？もう最初から見たこと、最初から見たことなくて、あれだけ見たよ。俺はそういうのは、それでまあ見るんだけどさ、将門、ひどいっていう評判の、いやだから将門を見て、はい、それから藤原三代、はい、村上と鍋健、そういうあのアンチのは見るんだよ、ね、それからあの三谷の新選組見たけどさ、はい、もう少し真面目に演出しろよって思ったけど。真面目に、新選組は何と言っても、そのなんていうかな、やれば、なんだっけ、結束、しかし結束神事っていう人がね、新選組結付録の、脚本を書いてんだけどさ、結束神事っていう人が、結束神事だってふざけた名前だけど、この脚本のが非常に優れてるよね。で白黒のがやっぱり一番よくできてる、で要するに無名の若者の話だから、無名の若者がどうやってなんか俺は見てないんだけどさ、ツイッターは見てるよ。であれはなんかあれなんだろう、細川さんってわかる？東洋大の細川さんという人がいて、それが鎌倉時代の本を口語で書いてるわけ。それを脚本を取ってるって話で、そういうのをツイッターで、いやいや細川さんの方はかなり売れてるらしいんだよ。で東洋大でも試用金やってて1000人集まっちゃうわけ、ベラン名で。で他の国士の連中の方が同じ歴史の書問題とかってやってると、100人集まんないっつってこいつをクビにしようなんて言って話したことあるけど、俺がそんな人気のある先生を辞めさせるって理由はないっつって。いやだからその歴史学会ではすごく評判が悪いらしいけど、だって口語だから全部、あんなやつ殺しちゃえよってなるほど、やっちゃえとかって。鎌倉武士になって、あ今度だから、公文社の新書だから出したんだよ、だから7月のタイトルが、武士道とは殺すことなりって、ほうほうほう、侍とは殺すことなりだったかな。俺だからツイッター見てると、あれはスターリニズムを批判してるのかって思うんだけど。そうなんですか。だって要は独裁的になりそうなのを、一緒に権力を取った仲間を次から次へ粛清していくって話なんだろ。それで凡庸だけど、なんとなくズルズルズルっていうのがいつの間にか権力を握るっていうスターリンだっていう。いやいや、なんかそういう三谷にそんな
根性はないと思うけどさ、うん、なんかそんな気がするね。大きい作品の水飲まれますか。はい、これで十分だ。なんか一つの決断がこうストーリーを作っていくというよりはズルズルっていう感じですよ。うん、なんかどうなんだろうね。歴史漫画は、読んだりするんですか、先生は。歴史漫画ってどういう意味。学習漫画です、ごめんなさい。今日、渡辺君から送ってきたから。ああ、そこそこ。あれ、渡辺君。あの時、いなかったっけ、藤田君。いましたね、いました。いただろ。はい。小田中さんが岡本さん手伝ってくれないかって言うから、ね、はい、俺は魂を売らないって。そういう認識で。そしたら、そのそばに、渡辺君がいてさ、はい、じゃあ彼に頼もうかなって言ったらね、うん、あ、いいですよって頼んだらどうですかって言ったら、インド料理屋で頼んでさ、はいはいはい、そしたら彼、渡辺君が俺のとこ来てさ、聞き受けていいでしょうって言うからね、うん、どんどん魂を売りなさいって言う生きていく生活のためには魂を売らなきゃいけないって。私も魂売りました。そうそう。あ、そうかそうか。2巻も書いてしまって。世界史の漫画なのに日本人が活躍する巻を作ってしまって。でもなんかあれ、渡辺が小学館はなんか再販されても買い取りなんだって、20万円もらっておしまいだって言ってたけど。洞察になっても。なんだっけ。角川のも、プロット書くのは買い取りですね。買い取りなんだろ、はい、うん、で、その監修の羽田先生だけ印税です。そんなことやってんの。いや、それは向こうからそういうふうに提示してきた。もうすごくいい加減な、なんか。で、羽田さんが増刷したときに奢ってくれてんの。いやいや、印税ですか、はい、すごい。まあでも、弟子としてはそれを望んでたところがあるんで、いやだから羽田先生が東大教授を辞めても講演会でもう行けるし、なんなら印税生活できるような企画になってくれたらいいなって思ってやったんで。本田さん今まだこの間メール東大まだ東大になんか付き合うんだろ、うん。ですよね、うん、今はず、うん、理事かなんかの、うん、理事なの。いや、理事とかはもう外れていて、うん、研究センターみたいな、うん、東京カレッジという名前の研究センターの長です。あ、本当、うん、まあ、羽田先生が作った組織なので、うん、まあ、責任持っていけるところまでそこの長やれっていう話だっていうふうに言ってましたね、うん、でもすごく東大にリップが来た時に講演する場所ってこれまでなかったんですよ、うん、で例えば福武がダメなの。あ、場所っていうか受け入れるその、うん、主催者主催組織、うんうん、例えば東大に今度元 EU の大統領が来るんですけど、どこの部局で講演会を企画しているのかっていうのは決まってなかったんですけど、今は東京カレッジがあるんで、そこに VIP が来た時はじゃあ東京カレッジで講演会をやりましょうっていう。それ本郷であるの。はい、本郷で、うん、これまではほらそれぞれの学部でやったりとかで、うん、押し付けやったりとかしてたみたいなんで、その意味ではすごく意義のある、東大的にはすごく意義のある組織、うん、それやっぱり大事だよね。だ東洋が一体なんか変なところでアンソニー・スミスを呼んだことあるんだけど、はい、全く知らなくてさ、あ、ジェイ・ウィンターもね、うん、全然バラバラになってるんだよね。だからやっぱり統括するシステムがあった方がいいね。
だから例えば政治家とかが講演したいとかっていう東洋だったら十分あると思うんですけど、うん、その東洋のどこが主催になるのかっていうのでっていうのを最初その羽田先生が退化あの退なんだっけ、定年になる直前にこういう組織を作ろうと思うんだっていうのをゼミで言ってたんですけど、うん、私は全くそういうのを理解できなくて、うん、講演会をするための組織って何なんだとかって思ってたんですけど、うん、あった方がいいよね、まとめるのは、ね、東洋で仕事をするようになってようやく意味が分かったっていう、うん、なかなか統括できない、事務職の人はそこまで統括できないから、うん、なんか録画とかはそのまま続けてこのままゆるゆると、そうですね、そうトイレ、お手洗いとかも大丈夫、大丈夫だよ、大丈夫、はい、なるほど、そうですか、明日からもちょっとだけ質問したいと思う変化はあるんですけど、うん、はいよ、はい、じゃちょっと真面目なというか、はい、真面目なこれ動いてんのこれ、あ、動いてます。今は全然関係ないのが動いてる。あ、これはカットで、はい。え？カットっていうか、まあ、そう。